ほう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 。なんだ？中に、ね、敵？何これ？うわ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 、なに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 これ？いてていてて、なんだなんだなんだ。画面のバリューさん、どうも、ゆうきと申します。今日はですね、こちらのゲーム、ブラッドボーン PSX っていうね、まあ、海外のね、フロムゲー信者がね、PS1 風のブラッドボーンをね、ファンメイド作品で作ったということなので、ちょっとこちらをやっていきたいと思います。まあ、いわゆるデメイクってやつですよね。リメイクっていうのは、まあ、画像をね、すごく進化させて綺麗にさせるたりすることが多いんですけど、これはね、逆にね、まあ、プレステみたいな、プレステ1みたいなね、画質でやっていくというブランドボーンらしいです。それだから一瞬なんか今すごい、舌が噛みそうになりましたけど、やっていきたいと思います。それじゃあニューゲーム。どんな感じなんだろう？ Oh, yes! Oh, おじいさん？お前は、獣狩りの地、Oh, 青い地、Oh, 私があなたの体に、差し込み、そして注入し、お前に獣狩りの、本当の力を分け与えてあげてみたいと思っている次第です。ございます。ということですね。はい。ちょっとやっていきましょう。じゃあもうちょっともう、ここは飛ばしていきますね。YNS でいきます。勇気のソウルです。はい。勇気のソウル、これかな？はい。勇気のソウル。女の子になっちゃう。これでしょ。うわーすごいね。うわーこれにしよう。はい。で、部屋から変わんのこれ。あ、変わってる変わってる。まあまあ、じゃあこれぐらいでして。はい、コンフィルム。ヘアタイプ？フェイスタイプ？フェイスタイプも変わんのこれ。すごい、キャラメイクもできると。すごいね、顔が、ヘッドタイプ？なんか伸びるってこと？シワがあるかないか。まあ、なんでもいい、コンフィルム。オッケー。まあまあ、これはなんでもいいでしょう。ちょこれまずいな。なにこれ？ちょっと待って。ブラしてんの？男なのに？ブラしてんだ。まあいいや、ちょっとこれにしよう。じゃあこれでいきましょう。はい。コンティニュー。ん？素性か。これ全然わかんないな。じゃあ。じゃあ、プロフェッショナルにする？ねえ。OK。技量系ですね。多分。はい。おお、楽しみ。どういう感じなのね。いいですか。私の言葉を信じて、あなたの、あれ、ちょっと終わっちゃった。めちゃくちゃよくできてるの、これ。いいですか？私はあなたに今から青い血を注入して。すごいね。ちょっとこう、音大丈夫かな？音ちっちゃかったらごめんなさい。音怖いな。音調節しようかな。音がね、どれぐらいでやっていいか分かんないんですよ。こういう、ちょっとなんか、これぐらいにしようかな。OK。撮影前に調節しろっていうね。おおー、あるね、あるね、このシーンね。床から出てくんだよ、こうやって。来た来た。怪獣来た。あれ？あ、間違えてスタートボタン押しちゃった。OK、前に行きましょう。さあ、やっていきましょう。おお、めちゃくちゃまんまじゃん。ま、めちゃくちゃまんまじゃんって言いましたけど、でけげげん。あ、でけげげんを使えるんだ。でけげげん。あれ？あ、ちょっと待って、これ何これ？十字キー？え？これさ、カメラが変わんないよ。あ、これで変えんの？うわ、なんか、初期のバイオみたいなね。ほんとね、L1、R2 で視点移動ですね。で、あれですね。ジョイスティックを使えないです。十字キーですね、移動が。超やりづらい。マジ？デベバボン。オッケー。これ武器ないんだよ、確かね、最初ね。これなんだ？なんだよくわかんない。英語だから読めねえわ。うん。ほぼ読めないですね。よし。ロックド。あ、開かないですね。じゃあこっち行くんだ。こっち出てくんだよ、これ。これちゃんとできるかな俺。かっちゃんこ。開けました。おお。てか、めちゃくちゃまんまだな。うっ。デビボーン。オッケー。R1 がアタックと。
こうで、はいはいはい、R アタック、初期のバイオみたいなね。ロックができんのかな、倒せるかな俺こいつ。デメボボン、オッケー、カメラロール、もう覚えました。これでロックすると、オッケーオッケー、よしよし行くぞ。あぶれ、ステップが、あ、オッケー、ステップが丸、それあ、いてててててて、やばい、ステップ、うまくいけて、危ない、倒せるか、あれ固まった、なんだ、よっしゃ、内臓攻撃、よし来たんじゃないか、え、俺倒しちゃったよ、マジか。どうだどうだ、ベベボボン、どうやって使うんだろう、あ、こうやって使う感じ、インベントリー、あ、違うな、ん、どうやって使うの、回復、え、まさかインベントリーからいちいち使うのかな、そんなまさか、違うね、絶対なんかやり方あるでしょこれ、なんだこれ、これ武器か、あれどうにかやり、あれ回復の仕方がないぞ、これイベントだよね、あれ？ちょっとわかんない。回復の仕方がわかんない。これがあれだよね。じいさんが死んでるんですよ、さっきの。さっきのじいさんですよ、これ。ねえ、私の新しい地を、この世界の果てまで。あ、これか。あれ？違うな。ん？違うぞ。これは装備だな、多分な。マジで回復の仕方がわからない。回復できないですね。あれ？あれ？鍵がないって。あ、こっちか。これ。よしよし。おお、すごいすごいすごい。階段も登れる。はしごか。階段じゃねえわ。はしごだわ。階段を登ると。はしごを登ると。で、こうして。お、お。デビバボン。お、これ走るのかな？あ、ウォーク。歩ける。なるほど。あれ、こんなのあったっけ？こんなのなかったよね。お、壊れるぞ。これ壊せんじゃないか？壊せないかい。壊せないかい。歩くことができますと。怖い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 。落ちそう落ちそう。ちょっと待って、落下死しそうだわ。本当に。このゲームでも落下死はないよ。大丈夫だよ。回復したよ。お、なにこれ。おぉ。キー、あ、鍵取った、鍵取った。オッケーオッケー。ベベボボン。ベベボボン。クイックアイテムさ。こうだよね。鍵、あー、あるね。回復薬はないのか。あ、取ったと思った。まだ取ってられるかな。俺取った気で、記憶でいたわ。回復くれよ。せっかく倒したんだから、あいつ。もう俺素手で全クリしてやるよ。ブラッドベイル。ないですね。回復させないつもり？あ、あったあったあった。エンプティー。来た来た来た。どうやって使うんだろう。おー、来た来た。ドゥイーン。よしよしよし。おお、まんまじゃんね。まんまそのブラッドボーンの回復の仕方だ。輸血バッグ？ここロックしてある。じゃあ、鍵を開けなきゃいけないんだよね。よし。これぐらいじゃ死なねえぜ。行くぞ。キー。これキーを使えと。すいませんね。なんか不慣れでね。あれ？キーあるよ。違う。輸血パックした。これか。あ、こういうことね。で、エンプティする。違う、輸血パックじゃない。どうやって使うの？キー。いや、輸血パックじゃない。何回輸血パックやるの？あ、こうか、こうか、こうか。これでいいのか？輸血パックのところに装備すると。あ、で、なんだこれ。これ難しいな。一個ずつしか装備できないのかな？アイテムがな。よし、ブラッドベインもらったから。わかった。意味がわかった。これをね、右に装備するの。
そうすると、左上のアイテムで使えるようになると。なるほど。鍵をここにしなきゃいけなかったんだ。おかげで輸血パックだいぶ消費したわ。よしよし、来たぞ来たぞ。やっと冒険に出れるぞ。あ、なるほど。こうやって、ワンフロアずつやっていく感じ？おお、すごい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 。お。取った。ね、これ。デベボボン。オッケー。こっちないんだよね。説明させられてもさ、ないんだよ。あれ？ロックかかってるって。ここは？おう。ハット。ランプルードハット。なんか喉がグワーってなったわ。よし、こう。さあ、冒険出ていくぞ。ニューローディング。あれ？これ外出たかな？ん？なんかこれ帰ってきちゃった気がするけど。落ち音。よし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 。進んだぜ。あれ？これキー。ちょ、一瞬、戻ってきちゃったんだけど。そうね。はい、出動します。あ、出て、できた、できた、できた。なんだよ。なんか取らなきゃいけなかったものが取ってなかっただけか。ちょっと待って。あのさ。おー、出発。なんか取ったよ。ランプルードハットっていうの取ったね。うん。日本語にね、吹き替えられてないんで、しょうがないですよね。これなんだ？ハンターズマーク。なんだろうこれ。お、あれ？あ、これか。これ取ったんだ。ハット。これ取りました。いや、ちょっとバックステップで戻った。ちょっと、もう何回同じとこ行ったり来たりするの。戦ったのまだ一回だけみんなで見せたの。よし、先生、やーなーむ。やーなーむ。さあ、行くぞ。こっちかな。あ、先生、あ、来た来た、ない。ハワイ来た。ハワイ。おうおうおう。オッケー。首都アタック。ハワイ。おぶれ。うわー。おぶれ。よっしゃ。イッタースフィニッシュ。オッケー、死んだ。弱いな、相変わらず。ハワイは弱いな、相変わらずな。素手でもなんとでもなるわ。さあ。もうなんならけ、獣、あの、なんとかの聖獣まで行くから今日。このまま。二人いるはずなんだよ、ここ。いる、やっぱり。首都！ロックが難しい。おしおし、来い。そ。あれ、なんか当たってるよ。よしよし、いいぞ。It's over! スタミナアタック。あぶれ。内臓攻撃。おら、雑魚どもが。来い。お前も内臓攻撃が欲しいか？ハワーイ。え、じゃあ俺これマジでこれでクリアしたかもしれない。センスあるわ、多分やっぱり。やっぱセンスありますね、死にゲーのね。よし、行くぞ。で、これを下ろすと、多分、まあ、もしブラッドボーンの本当に信者だというならば、ここを上がっていくときに女性の悲鳴が聞こえるはずなんですね。そこまで再現されているかどうかですね。聞こえるんですよ、本当は。来い。やるね、さすが。にわかかと思ったら違ったわ。やっぱり、ブラッドボーよくわかってる人ね。あれを聞かないと、もう、なんていうかね、ブラッドボーン始まったなーって感じしないんですよ。これ、フロムあるあるですけどね。おー、すごいすごいすごい。え？あれ？ちょっと待って、ちょっとなんか読まないうちにあれかな、カリウドの夢行ったかな、これ。なんかよくわかんないうち行ったかもしれない。あ、来た来た。お、いますね、人形ちゃんが。トゥルリン、トゥルリン、トゥルリン。音楽もそのままじゃん。お、そのままだ。ねえ。俺に続いていく感じでしたね、今ね。俺のカンコピーね。来ましたね。月も出ている。おお、ヤーナムの屋敷。カリウドの屋敷。
人形ちゃん、まだ寝てんだよね、これね。目開いてるよ。動かないんですよ、まだ。啓蒙が高くならないと動かないんですよね。じゃあ、まあいいや。これにしよう。獣の、あれ？獣狩りの斧がないわ。じゃあ、とりあえず獣肉たち。はい。獣肉たちと、単銃力ね。ピストル。単銃。獣狩りの単銃。で、どうやって装備するんだろう。相変わらずの。だんだんでもね、把握してきたよ、俺は。オッケー、単純。と、獣の肉たち。かっこいいじゃん。これさ、変化できんのかな？じゃ、輸血パックがいいんだって。変化すんのかな？変化はしないのかな、もしかして。おー、出るね、弾。でも弾も数もあるんだ、ちゃんとね。予定だと変化するはずなんだよね。で、輸血パック A ってマジで。本当に。変化はしなさそうだな。ボタンがない。変化しそうなボタンがないですね。とりあえずこう行くか。よし。あ、啓蒙1ないとできないと。まあ、じゃあ、とりあえず進みましょうか。どうやらダメみたい。とりあえず進みます。ヤナーム。はい。なるほどね。面白いね。うん。なんか、システムが分かってくると面白いかもしれない。ただね、操作がすごい難しいんだ。びっくりした、びっくりした。ねえ、怖い怖い怖い。セーブできちゃうんだ、これ。じゃ、セーブしとく。ヒーン、オッケー。YNS。ブラッドボーン。PSX。レイブ。BBB。ん？なんだ？おお、どうしたんだい君。なぜ泣いてるんだい。私に、楽しみに喋ってごらんなさい。あなたが、私の、あ、違う違う、これ違うわ。こいつが喋ってんだ、中ですが。これ、咳か。咳だ、咳。こいつも死んじゃうんだよね、最終的にね。ネタバレすると。壮絶なネタバレすると。おじゃだ。なんか FPS モードみたいになったよ。なんだ今の。どうやってやったの？どうやってやったのっていうのばっかだね。うん。さあ、ロックができるでしょうか。おっと？おー、間違える。操作間違えるな。これカメラ視点が難しい。マジで。お、来た来た。来たね来たね。来たね来たね。なんかちょっとマップが違う気がするけど。すい！あ、強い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 。めちゃめちゃいけるね。よしよし、いいぞいいぞ。なんだ？なんかいるな。さあ来いよ。おら。おら来いよ。おら。おら。オッケー。よし。10パターンね、やっぱり、ね、10パターン取らないと。やっぱ、ね、ブラッドボーンって言ったら10パだから。こいつで、ね、10パ取れない、多分。こいつ、弾かないと。俺、あちちちち。え？なんで死んだの、今の。OK。なんで死んだ、今。さあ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 、行きましょう。本当はね、武器がね、変化するのがね、ブラッドボーンなんですけど、もしかしたら変化の仕方あるかもしれないけど、俺が、来たね。来ましたね。それ！オッケー。あれ？もう死んじゃったの？ 10 パー取ろうと思ったのに。やっぱ10パーを取らないとダメですよね。ちょっと取りたいな、10パー。10でね、パリーができるんですよ。やっぱそれがね、ブラッドボーンの、ね、醍醐味なんですけどね。こっちの下何？お。ん？待て待て。まあ、いや、行ってみるか。ここは？ロックかかってるわ。はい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 。いるな。めちゃめちゃいるぞ、こいつ。なんだ？ここ開けられんのか？ロックド。はい。よし。来いよ、おら。10パ取ってやるよ、来い。いやいや、ちょっと待って、奥のやついった。ほっ！難しいな。ほっ！取った！で、ちょっと待って、うわーじゃねえし。取ったよ、今、10パー。俺、絶対取った。あれさっきどこで死んだんだっけ？ OK？ これなんだ？ここもロックドか。あ、こっちの下で死んだのか。なんだこれ。これ落下死しそうだな。でもアイテムが取れるぞ。とりあえず、ちょっと、とりあえずあっち行くか。
さっきこの下で死んだんだよな、多分な。銃パ取って。この後ろの方に、俺の、あれ？また違う道だな、これ。道がわからん。あ、この裏かなんかで死んだのか、俺。多分。ここは？入れない。ここで死んだんだ。落とさないのかな、なんかな。おい、来いよ。ほら、銃パ取ってやるよ。いやいや、ちょっと待て。惜しい。来た！うおっしゃ、銃パ取れんじゃん。取れるね、俺ね。やっぱパリ取れちゃうんだよな。取れちゃうんだよな、やっぱな。こういうゲームでもな。あ、ちょっとこれやばいかも。普通に。この数は。普通に戦った方がいいな。よし！よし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 、沈めた沈めた。危ない危ない。ちょっと待って。よし、回復して。はい！危ない、なんだこいつ。危ない！なんだその変な動き。ちょっと。距離感が。オーケーオーケー、よしよし。距離感が難しいな。距離感つかみづらいですね。マジで、普通に。ん？なんだこれ。いけない。お、アイテムあるぞ。こんなとこあったっけ、マップで。あったか。来たね。お、危ない危ない。危ない、ロックができない。ほっ、ほっ、ほっ。よしよしよし。切ってるだけ死ぬわ。基本切ってるときに、いちいち銃パトル必要ないんだけどね。できたら取りたいけどね。あれ、こっちはなんだ。ん？なんかよくわかんないな。道が全然わかんない。こんなだったっけ？あれ、なんか、進んじゃった。あれ、こんなマップだったっけな。なんかちょっと記憶と違う気がするけど。まあ、多少ね、やっぱね、近くなってると思うんですよ。このとこあったっけ？絶対ないと思うんだけど。開かない。ふむふむ。こっちかな？あれ、なんだろう。はしごがあるね。はしごの先に行けるところが。ここも開かない。じゃあ右に進むしかないのかな。すごいな。ちょっと、つま先当たっただけで壊れちゃうわ、この箱。なんかね、あの、プラスチックの箱とかね、あの、すごい放置しておくとああなりますよね。ん？あれ？これ、かがり火？違うの？なんかアイテムがあるな、あそこに。ん？なんか犬とか出てきそうで怖いな。あれ？何この家？なんかいない？これ。うわー！出たカラス！いたで、こんなの。よし。弱い。これ、もしかして下水かな、これ。下水かも。ここ。下水はあったね、確かね。下水道かもしれんな。あったね、こういうとこね。ブラボにこういう下水道みたいなとこあるんですよ。そこかな。ちょっと印象が違いますね。お？なんだこれは。儀式してますね。これ歩けるもんね。こうやって歩いて、溜めて、どうした？なんか、こう、致命の一撃、内臓攻撃を取れると。こいつも多分気づいてないから、こうやって近づいて、こうすると。OK! よっしゃ！よっしゃー！いいね。内臓攻撃で沈めていくこれ大丈夫？これ、火。取ってく。たまに攻撃するのこれ間違えてるんで気にしないでください。あ、アイテム。あれ？何？あ、啓蒙増えたぞ。おお。なるほど。あの、ドクロは啓蒙なのか。そこに行くと啓蒙がもらえると。はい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 。啓蒙1っす。こっち行こうか、じゃあ。ちょっと順路通り進んでってみましょうか。あれ？これでもなんか進めなさそうだな。置いと。ん？ショートカットか？これ。もしかして、単純に。単純にショートカットじゃないかな。ってことだよね。じゃあ戻りましょう。ふむ。道がわからないね。全然。ここは多分こう一周して啓蒙を取って終わりみたいなとこなのかな？イメージとしては。おー、でも面白いよ。あー、リスポーンしてる！嘘っしょ。ちょっと待って、カメラが。あー、やべ。ロックができない。あ、危ない危ない。はいはいはい。
OK。カメラを回して。あぶね。カメラをちゃんと固定しないとロックができない。はい。はい。よし。しっかり叩きのめしていく。いや、お前らまた復活してんのか、ふざけんなよ。ここはちょっと一気に行きたいとこっすね。あ、失敗した。見つかっちゃった。あれ。はい。だあ、もう一瞬で死ぬ。どういうこっちゃ。くっそ。お、啓蒙が増えたから、これ。人形ちゃんが。おお、おはようございます。私は、美しかったのにガビガビになってしまいました。あなたの、レベルアップをします。セーブをしてくれるんだ。はいはいはい。なるほどね。Very well. レベル上がんねえよ。ごめんね。死んじゃったからさ、さっき。ボコボコされちゃったんだ。Farewell, good hunter. May you... さよなら、グッドハンター。ここ入れんじゃない?お。お、入れるぞ、屋敷の中に。よしよしよし、来た来た。ラスボスいるぞ、ゲールマン。ゲールマン、ゲールマンだっけ?あれ、名前忘れてたな。おー、いるいる、ゲールマン。ああ、お前がハンターですか?私は、あなたのことを、いつか最後に殺すことになるゲールマンです。よろしく。オッケー。何がOKなのかよくわかんないね。よくOKって言うんですけど、こういうタイミングで。ここさ、なんだっけ、これ、裏に出る、お墓かなんかあるんじゃなかったっけ?なんか、ハンターのさ、なんか初代ハンターかなんかの。違ったっけ?初代ハンターとか勝手に名目つけてるけど。あららら。ベビポポン。あ、これアイテム交換だ。あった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 。こういうの。確か啓蒙と交換するんじゃなかったっけ?なんかそんな気がしたけど。まあ、いいや、ちょっとあいつらちょっとふざけやがって。人のブラッドを取りやがって、あいつら。あれ、俺さっきこの辺で死んだんだけどな。ないな。俺の死んだ時のブラッドはどこ行ったんだろうな。もう入れないわ。ん?ん?これどこ進めばいいんだろう?これか?違うな。ここも閉まってる。あれ?進める場所がないぞ。全然わかんねえ。どっちだろう?ここは?ここもロックド。こっちかな?じゃあ。下降りてってみよう。あ、アイテムあるから多分まだ行ったことないとこだ。よし。ゲット。ん?これ開くよね、多分ね。はい。OK。開いた。こっちは何があるんだろう。ほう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 。なんだ?なんかいね。敵?何これ?うわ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 何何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 何これ?いてていてて何だ何だ何だ何こいつ何こいつあいてていてていてて死ぬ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 何何何何何こいつ何こいつ全然意味が分かんない何だこいつ腹立つな何だったんだあいつはマジでいるのか?あ、いるいる。来た来た来た。この野郎、よくもやってくれたな。ほっほっ来いよ。なんだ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 ちょいない。ちょいない。武蔵。取れないぞ、フジューパー。なんだなんだなんだオッケーオッケー。回復。あ、これ、吸血パックを入れていく?はいはいはいよしよし、飛ばした飛ばした。うわ、なんだなんだあいつ。いや、輸血パック使うのか、お前。な、お前。輸血パック使うんじゃねえよ、おめえ。この野郎。輸血パック使うんじゃねえ。
はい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 、危ない。ウィグスパックを使うんじゃない。はいはいはい、何倒したぞ。よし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 、倒した倒した。え、うめちゃくちゃ入ったぞ。ソウル、ソウルじゃねえや、ブラッド、ブラッドっていうか、なんだ、めちゃくちゃ入った。ってか一回帰りたいんだけど、これレベル上げたいね。めちゃくちゃ入ったぞ。一回帰るか、これ一回帰ろう。これはどこ進んだらいいんだろうな、全然わかんねえ。あ、こっち行けるか。あ、こっち行けるぞ。お、これ新しいとこっぽいな。来たな。ダーイ、ハワイ、ハワイ、オッケー。上は何だろう。ん、うわ、めっちゃいる。ん、めちゃめちゃいますね。銃で釣れるかな。来た来た来た、銃で釣れるわ。バカだから釣られるな、ほんと。オッケー、なんか強いぞ。ちょっと体力あるな。来た来た来た。はい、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 はい。オッケーオッケー、まとめ切り、まとめ切り。おまとめ切りがいいっすね、基本的に。うん。カラスがいるな。お、こっちも進めるぞ。おー、キモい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 。ローポリになってもキモいな、お前、ほんとに。こいつキモいんですよね。こいつとね、犬がキモいんですよ、基本的に。ダークソウルの犬と、まあ、このカラスね。ブラッドボーンのカラス。いねえ、これカラス。出待ちしてんじゃないの、どうせ。知ってんだよ、こういうところで出待ちしてるって、あいつら。勝ったとかでいいんだよ。お、おや、なんだここ。ここ開くんかな、こうロックド。うん。なんかさ、あの、バトルワブーム来てからさ、このゲーム見るとさ、右上のさ、あの、啓蒙の1ってさ、なんかさ、感染されてるみたいじゃない、誰かに。なんか、バトルワとかでさ、なんか死んだ人がさ、自分のプレイを見てる時があるんですよ。それに見えるよね。右上の。誰か一人が見てるような感じがする。わー、めちゃくちゃいる。カラスめっちゃいる。こっちも。わわわわ。姫。あ、いてて。なんだなんだ。倒したのか、倒したか。キモいっすね。まとまっているとキモいな。2匹、2匹以上も無理っすね。僕の啓蒙が上がります。あれこれ。あれ、あ、でもこっち行ったことないな。カラス、向こうから来たとしてもカラスが2匹出待ちしてるってことですもんね。そんなとこは行ったことないぞ。これは、これで、ショートカットかな。ってことは、こっちの、端の方行けばいいのかな。こっちが順路っぽいですね。こっちかな。右下に降りていく。なんだろう、このマップ。ああ、なんだなんだなんだ。なんか、なんか全然見たことないマップですね、これは。まあ、新しい感じになってるでしょうね。やっぱね、ファンメイドだから完全に、あの、同じじゃないんでしょうね。お、ここは来たことがないと思いますね。ほうほうほう。うわぁ、イシちゃんいっぱい出てきた、イシちゃん。イシちゃんディス。危ない。いやー、ちょっと待って。もう、めちゃくちゃ難しい。なんかね、敵がね、のけぞらないんですよね。だからなんかあの、まあ、言うて切りごたえがないんですよ。まあ、それがまたいいのかもしれないけど。はい。ということでね、ブラッドボーン PSX でした。いかがでしたでしょうか。こちらね、パソコンのね、PC 持ってる方でしたらね、あの、無料でね、まあ、詳しい方法は見ていただく、自分で調べていただく感じになりますけど、無料でね、お、なにこれ。ダウンロードできますんで、まあ、気になる方やってみてください。まあ、需要があったらこの続きやりたいと思います。操作はね、めちゃくちゃ難しいです。ということでね、また次回、次の動画でお会いしましょう。それじゃあ、お疲れ様でした。またね。